非接触給電システムの紹介をさせていただきます。こちら今走行している搬送台車を模擬した車両が走行を開始します。そこからこちら送電コイルが設置された停止ポイントで停止した際に 120W の出力で電力供給がされます。あちら無人搬送台車を模擬しておりますので、例えば決められた停止ポイントで停止した際に急速充電を行ってあげるということで、バッテリーの交換作業が必要なくなること、それから、バッテリー自体の容量が減らせること、そういったことをメリットにお出ししているものでございます。こちら非接触給電システムの構成としましては、こちらに用意してあります高周波を作り出す電源装置、それからそこから高周波を流して送電コイルに高周波を流します。でこちらの送電コイルに高周波が流れますので、そこで発生した磁界を受電コイルの方でピックアップすると同じように受電コイル側にも電流が流れて整流機で直流電流に変換してバッテリー側に送り込むというシステムです。